しっかり自分のゴルフを貫けたんじゃないかなと思ってます。まあ、パターがだいぶ良くなってきたんじゃないかと思って、今日もしっかりそのチャンスなところは狙いに行けたんで、そこら辺が結構大きな違いかなと思ってます。まあ、もう全然練習ラウンドと比べたら握る番手がもう全然もう1番手2番手も違ったんで、でもそこでもまあ普通にショットその風を読んで、もうただ長く握って打つやつなんで、まあ、それあまりそのごちゃごちゃ考えないでしっかりと打つことができてよかったと思います。得意なクラブですか？得意なクラブは正直バラバラなんですけど、でも今はもうアプローチが結構自信持っててるんで、今はアプローチが得意なクラブなんです。はい、明日も特別その難しい考え、もう予選通過しないといけないとか、その上を目指さないとっていう感じじゃなくて、もう普通にもう自分なりのゴルフをちゃんとしていこうと思ってます。はい、ありがとうございました。